T 先輩です。ノクタン。T 子だよ、ノクタン。集まれということで始まりです。さて、今回は何をするかというと、まずはキャベツを15個収穫します。副総督に頼まれたのよね。はい、もう達成。はや、たった15個ですから。やりましたよ。どうしました？お、副総督まで拍手してる。しかも一番長く。実はいい人。しかし物騒なことを言ってますよ。でも船長も同じようなこと言ってたもんな。それでいて心配してくれてたよね。まあとにかくこのままミッションをこなせと。あとは小麦と畑か。どうすればいいんだろう。そういえばドルトンさんから依頼を受けてました。寝室を農家の寝床にしてくれと。そういえばそうだったね。じゃあまずそれから片付けようか。もうキャベツは使ってもいいかな。何ができるんだろう。これも楽しみね。そうだ、扉も作れるようになったから、作っておけば部屋が増やせますね。これはいっぱいいるかな。8個ほど作っておこうか。あと何を作るんだっけ。そうだ、収納箱。これをいの一番に作りたい。便利そうね。椅子とかはまだいらないかな。そうそう、この辺のものだ。依頼品はマークがつくのね。わかりやすいですね。とりあえずマークのついているものを作れば、依頼はこなせそうです。持ち物もいっぱいだし、早速収納箱に収納しよう。ここでいいかな。ついでに飾りも置いちゃうか。ちょっと違うな。まあいいか。ちょっと焚き火が邪魔だな。ここに移動しよう。これでよし。できたー。寄ってきたよ。うわぁ、愛が溢れてる。愛じゃないっつーの。さあできましたよ、ドルトンさん。そうですね。そうなんですよ。その一族を探せばいいのかな。またヒルに絡まってたわけじゃないよな。そうかも。マジですか。了解。よかった、指針ができて。次は冒険になりそうですね。そうね。じゃあ食べ物も少し増やして、準備したら出かけましょうか。い
らないものもしまって。素材系は全部いいかな。これ、四角ボタンで全部しまえたんですね。後になって気づきました。ソートもできるし。あ、そうだ、扉を作ったんだから。部屋が作れたな。食べ物集めのついでに、部屋も作っちゃおう。有効に使えてていいね。こう置くと両開きになるんですよね。これは便利な仕様ね。あれ、これだけじゃ部屋にならないんだっけ？明かりが必要とか。ベッドかな？あれ、でもベッドがなくてもいいんじゃなかった。これで名前が変われば。うん？おかしいなぁ。穴でも開いてますか？そんな風には見えないし。火を置いても変わらないって。あ。ここ穴開いてた。明るくしたらわかったね。そういうことだったか。ちゃんと囲わないと部屋になりません。これでよしっと。いいね。ちょっと時間かかったけど。こっちもやりますか。いや、時間かかりそうだし後にしようか。じゃあそろそろ冒険に行こうかな。みんな、集合。行ってきます。なぜ宣言してから。一応報告です。さあ指導もついてきてー。久々の冒険ですよ。というか本格的に行くのは初めてですよね。食べ物を取ってくるのを忘れてたけど、まあこれだけあれば大丈夫でしょう。オッケー。うん、誰かいますね。敵、じゃないのか。それそれ。マジか。やはり大ネズミだったか。味方なのね。こっちのドラキーは。あ、敵っぽい。でも弱いな。そうだ、せっかくだし。木材も集めておこう。枯れ木だけにしようかな。あ、また復活してる。指導お願い。うまく戦えてます。枯れ木でも十分集まりますね。いて。マジか？くぅ、遠くから狙ってくるな。じゃあもういいや。お、これは。パズルね。で、キメラだ。やば、呪文。そうか、岩の影から戦えば。安全に戦えると。いて。やっぱり結構強いね。お、これは新しい。来たー。やっそうだ。ここでひらめくのかー。まともな回復薬ね。どうしよう。この先必要かな。まあとりあえずこれをやってみるか。これで終わり。壊すだけだった。
ジかよ。確かに石碑は調べられないから、何をするのかわからなかったけど、この程度じゃ書くこともないわけだ。小さなメダルゲットね。こんなんでゲットしていいんでしょうか。固まってるな。で、なんかいる。骸骨？これは強そうだぞ。くぅ、こちらから攻撃しないと、指導がやる気を出してくれない。ゲットして認識してないのね。うお、強攻撃か。やばいぞ、ドラキーまで来た。しかもオオナメクジが遠くから、汚い唾を吐いてくるし。唾？くぅ。せめてこいつだけでも倒しちゃいたい。オッケー。ちょ、マジかあいつら。やばいやばい、回復回復。ふう、やばかったー。ってどんだけいるの。めっちゃいた。なんで分裂でもしましたか、それとも仲間を呼んだとか。とにかくこうなったら逃げるが一番です。ふう、危なかった。何か見えてきたね。こんなところに本当にあるの？そうですね、とにかく登ってみますか。これは新しいな。ブナの原木か。お邪魔します。お、焚き火があった。料理。はいいか。いや、でも念のため作っておくか。帰りに取ればいいし。慎重ね。誰かいるな。これは持っていこうっと。ハーボン教団並みに破壊してる。美女だ。はいはい。え？ちょ、そんなチラチラ見られたら。わかりましたよ、やりますよ。これ取っちゃいけなかったんですね。ヒノキの棒ね。はい、作りました。でも持ってくけど。どうぞ。かわいいな。どうも T 戦です。え、そんな目的？うわぁ、敵だらけ。アイアンアント？軍隊ありじゃないよな。あれ確か緑だし。アイアンアントは HP は低いけど、攻撃力は高かった気がします。おい、マジかよ。めっちゃいる。本当に全部と戦うの？ただのイベントだと思ったのに。これまずいぞ。もっと準備してくるべきだったかなー。とりあえず食べ物作っておいてよかった。まずは回収。そして量産。うわ、来た。助けてー。じゃあ。じゃあ。めっちゃ来たー。そしてなぜかレベルが上がった。このタイミングで。硬直が解けた瞬間が怖い。うなずいてる場合じゃない。そしてひらめいてる場合でもない。受ける？ちょ、武器かよ。これ今欲しいやつ。
ちょうどかなどこもあるし作れるね。マジか。その猶予があるかな。ちょっと待ってー。やめてー。来ないでー。うわぁ、めっちゃ怖い。ここなら大丈夫か。急いで作らないと、みんながやられちゃう。よかった、石を砕いてきて。ちょうど作れたね。どうせだからもうちょっと作っておくか。え？あ。終わってる。嘘でしょ。ハイタップしてる場合じゃねえ。あ、マジで？あ、何もいない。ああ。ごめん。めっちゃ気まずい。あ、それは私への愛です。見抜けただけの人に愛なんかあるわけない。あれは事故なんです。まさかあんなに弱いとは思わなかったんです。はい。イェーイ！もらっちゃっていいのかな？活躍してないのに。ジバコちゃんですか。あたしも連れてって。って言われたらもちろん連れてきますよ。また新たな美女が増えた。ムッフ。言ってることがヒロジーと変わんないよ。でちょ、夜になっちゃった。ああ、これやばいわ。でもベッドはないし。作るための作業台もない。帰るしかないのか。幽霊が出てくるのかな。嫌だな。頑張って帰るしかないね。渡せないのか。原木はとりあえずいいや。必要になったらまた取りに来よう。これ、地箱には渡せたんですよね。後でわかります。まあでも拠点に急がなくちゃ。もう戦っている場合じゃない。こいつら厄介だったし。強い魔物は出てこないね。まだ油断できませんけどね。お、ドラキーも寝てる。どれ寝顔あって起きるの。寝顔を見たかっただけなのに。確かにどんな顔してたんだろう。きっと可愛かっただろうね。キャベツいりますか。いらないの。料理もダメか。じゃあ我慢してね。なんかひどい。渡せないから仕方ありません。あそこが拠点だな。よかった、なんとか戻ってこれた。舌打ち？え？仲間に入れて宣言。歓迎されてるね。あれ、なんか声がルルと同じような。ほんとだ。ちょ、もうみんな寝ちゃったよ。いつまでやってるの。シュール。私も寝ます。あ、クソ仲間外れだ。仕方ない。こっちで寝るか。指導と一緒だったのね。あれ、地箱ってもしかして。いや、まさか。嘘でしょ。一晩中やってたの？マジか。
放しておくといつまでもやってます。シュールすぎる。リーダー教？私いつの間にそんなものを。教祖になってた。しかも自爆までダサい服だと思ってたのね。結局やらない。絶対いい人ですよ、副総督。よし、新たな仲間が増えた。やはり回復薬は大事ですね。もっと作っておこう。それに薬草も作れるんだった。そうね。これは取っておいて。骨、なんか使えるのかな。これでいいか。収納箱じゃなくて。やっはー。あ、また当ててる。ごめん。無言が怖いわ。これメガネ壊れてたりしませんよね。知らないよ。荷物をいくらでも持ち運べる。めっちゃ便利じゃないですかそれ。持ち運べる収納箱みたいなものってこと。多分そういうことでしょう。うわ、めっちゃ嬉しい。やったー。これは便利だわ。はい。じゃあ小麦を植えますか。おお、こうやって袋にしまえるのか。あ、避けた。意外に身軽だったね、チャコちゃん。おお、みんな手伝ってる。うねうね。よし。っていうか次も冒険か。そうなりそうね。じゃあ連続になってもあれですし。あとは建築をしますか。建築。ほら、右の方の部屋。あそこを完成させます。なるほど。作業台を持っておけば、どこでも作れるってことですよね。さっきみたいに夜になっても、ベッドを作ったりできそうね。まあそれで寝られるのかはわかりませんが、とりあえず1個持っておきます。
いい選択じゃない？よし、じゃあ作るか。奥のにもだいぶ慣れてきましたね。それにしても狭くない？まあ一個くらいは狭い部屋があっても。あとは扉を置くだけだな。こっちはどうしよう。ここに扉でいいか。これでよし。あとは扉っと。確か収納箱にしまったんだったな。もう持っておくか。袋もあるし。そうね。よし。ここに足場があるといいな。で、あとはベッドか。ベッドはないんだっけ？作るか。うん、材料は十分。今後も住人が増えるかもしれないから、少し多めに配置しておこう。ここは一人部屋かな。まるで独房ね。悪いことした人はあそこで反省してもらいます。鉄道？早速反省してる。ここでいいか。さてと、じゃあ今回はこの辺で終わりにしようかな。そうね。次回はまた冒険をすることになりそうです。うねうねした人を探すのね。ちょっと謎ですが、まあそうなるでしょう。おお、5人になった。セーブも済ませたし。何が起こるの？このタイミングで。そういうことか。まあ PS4 には遡って録画する便利な機能がついてますから、なんとか録画することができました。いやー、焦りました。よかったね。まったく。で、どうしたの？今の襲撃のせいか。そういえば武器。ここで気づいたのね。せっかく作ってたのに。渡せばよかった。はい、どうぞ。おお、背負ってます。マジヤバいでしょ。お、オッケーです。
行ってやってください。ちょ、マジかよ。やっぱり知らなかった。ビルド卿？また名前が変わってますが、とにかく私にべったりということですね。全然違うから。さて、ということで想定外がありましたが、今回はこれで終わりにしますね。ノクターン。また見てね、ノクターン。